ではハイライトをご覧いただきましょう。もうハイライトといっていろんなシーンがあって、そうですね、だいぶ最初、はい、3回のこれは、まず秋山の三塁打からですね、その後の鬼崎のタイム、これでまず先制点はライオンズに入ります。ここから今日の、第乱打戦が始まります。4回の表、ライオンズ岸、ランナー二塁に糸井を置いてマルディリス、これ第一打席で打ち取ったカーブ、そうなんですよ ね、やはりこの甘めに来ると、はい、この持ってきますよね、逆転のツーランで2対1、ただこの後岸はよくまた、調子を取り戻します。で5回の裏、その岸の好投に応えてライオンズ栗山の同点タイムリーヒット、これで2対2に追いつきます。打線がこの回はつながりました。浅村が出て満塁となった後にヘルマンのタイムリーヒットが出て2点を取って逆転、これ4連打、西をノックアウト、平井が出てきて、さらにこの平井からも、カーターがライオンズのユニフォームを再び着て、この復帰後の初安打を放ちました。まず1本出てね、これからのカードにつながりましたよね、はい、これで5対2。6回の表の岸のピッチング、糸井のヒット、バルディスのデッドボール、ピンチに立った岸ですが、辻をピッチャーゴロに打ち取ってこのピンチを切り抜けます。ただ悔やまれるのはこの7回です。伊藤と足立2人にヒットを浴びて、で、渡辺監督の決断は早くてここで降板になるんですね。そうですね、結果的には、なかなかここが難しかったというところですよね、はい、ピッチャー交代のね、ワンアウトでランナーが2人という場面でピッチャーが変わりました。その後出てきたのは川崎、坂口にフォアボールを与えてしまって、その後の川端に2点タイムリーヒット、この坂口のフォアボールが痛かったですね。そうですね、この試合の流れを少々こう変えてしまったかなというようなフォアボールになってしまいましたよね、はい、さらに糸井の犠牲フライがあって、これで5対5の同点、岸の勝ち、そして西の負けともになくなりました。でさらにピンチだったんですが、ここは岡本陽介が出てきて、井出穂をなんとかライトフライ、大きなフライでしたが打ち取って同点止まり。で7回の裏、今度はオリックスは比嘉が出てきて、先頭バッター栗山がホームラン、これでまた流れを引き寄せたライオンズ、さらにこの回にはもう1点、この後は大崎に犠牲フライが出て7対5、この1点は大きいかなと思ったんですよね。この大崎の犠牲フライ、この取り方も非常に良かったですからね、バントで送って、それで犠牲フライという形で、はいはい、7対5、この流れだったらという形は作ったんですが、8回の表、岡本敦史1イニングを任されて出てきました。2点差、ツーアウト三塁一塁、まあ、だいぶここに至るまでにも紆余曲折があったんですが、打ち取ったと思ったら長江のこのエラー、もうブラブラ手叩いてました、ね、そうですね。でもこの岡本敦史選手、これから投手ね、ここからよく踏ん張りましたよね、はい、1点差でしのぎます。で9回ツーアウトになりました。サファテツーアウトを取った後、井出穂このホームラン、第11号同点ホームランで7対7、延長戦に入ります。11回の表、10回は増田が出てきて1イニングを抑えました。10回の表、岩尾が出てきて満塁のピンチ、ここでワイルドピッチ、これで1点、オリックスついに勝ち越し。さらにこの後の山本、これですね、浅いフライ、レフト栗山取りました。それから3塁ランナータッチアップ、バックホーム、タイミングはアウトだったんですが、ボールを落として結局回り込まれてホームイン、9対7となります。これでまた勝負あったかなというところだったんですが、その裏、ライオンズ秋山が三塁打で出てツーアウトになった後に浅村のヒット、これで9対8、1点差、なおランナー一塁、バッターのヘルマンはこの打球、左中間、ここしかないというところに打って、ファーストランナーを迎えられました。同点9対9、あ
と1人というところから両チームともに勝ちを逃して、で延長12回の裏はライオンズノーアウト1塁となったんですが、星孝則そしてこの後の山崎といずれもフライをバットで打ち上げてしまって、これはファーストランナーもスタートを切っていましたので戻りきれず、最後はダブルプレーでゲームセットという5時間29分の試合でした。いろんなことがありましたね。そうですね、やはりこの、でも一言で言って打線はあの非常に粘り強く、なんとか追いつきっていうところでしたよね。